孤独こそ老後を幸せにする答えだった。あなたはまだ孤独を不幸だと思ってるんですか？もしそうなら、それはただの思い込みかもしれません。テレビやネットはこう言いますよね。孤独は辛い。老後に一人は寂しい。誰かと一緒にいないと心が壊れてしまう。でも、本当にそうなんでしょうか？それって、周りが作った孤独イコール悪というイメージに、あなた自身が縛られてるだけじゃないですか。実はね、孤独を選んだ人の中には、誰よりも自由で、穏やかで、幸せそうに生きている人がいます。不安が少ない、お金に追われない、人間関係に悩まない、そんな人生が孤独の中にあったんです。今日は、孤独こそがあなたの人生を静かに支える最高のパートナーになるかもしれないという話をあまり知られていない視点からお届けします。孤独を恐れずに受け入れた人だけが見つけられる本当の幸せって何なのか、一緒に見つけていきましょう。孤独を恐れる人ほど老後が不幸になる理由。老後に孤独なんて耐えられない、そんな風に思っている人は多いかもしれません。誰にも頼れない、誰とも話せない、誰にも気づかれずに死んでいく、そんな未来を想像してゾッとしたことがある人もいるでしょう。でもね、実はその恐れこそが老後を不幸にする最大の原因なんです。孤独を避けようとする人たちは必死です。老人ホームに入ったり、地域のサークルに参加したり、無理に家族と関わろうとしたり、それはそれで悪いことじゃありません。でも、よく見てください。そうやって孤独じゃない自分を作ろうとした人たちが本当に幸せそうに見えるでしょうか。ある介護施設では夜になるとこう聞こえてくるそうです。死にたい、殺してくれ。まるで誰かに助けを求めるようなうめき声が闇の中から響くんです。昼間は笑って挨拶してる高齢者が見学者の前では明るく振る舞っているけど、本当の心は誰にも見えない場所に閉じ込められている。自分の意思じゃなく孤独を避けるためだけに施設に入った人は決して満たされていないんです。さらに定年後、急に妻に寄り添おうとする夫がいます。でも何十年も家族を空気のように扱ってきた人が今さら一緒に過ごそうと近づいても、もうそこに居場所なんてないんです。現役時代、家族の声に耳を傾けず会社だけを見て生きてきた人が退職してようやく気づくんです。あれ、家の中に自分の居場所がないと。でもそれは孤独が不幸なのではなく、孤独を直視せず避け続けてきたツケなんです。怖いのは孤独そのものじゃない、孤独から逃げようとするその姿勢なんです。逃げれば逃げるほど偽りのつながりにすがることになります。そしてそのつながりにどんどん心が削られていく。だからこそ今必要なのは、孤独になっても大丈夫だと自分に言い聞かせることです。むしろ孤独はあなたの味方なんです。誰かに気を使わず、誰かに傷つけられることもなく、誰かに期待されることもない。そうやってようやく自分の人生を取り戻せる時間が始まるんです。孤独を恐れた人は他人の中に自分の答えを探し続けます。でも孤独を受け入れた人は自分の中に静かな光を見つけます。その光こそがあなたを一生支えてくれる本当の安心なのかもしれません。人間関係のストレスが老後を蝕む。老後の人生を静かに蝕むもの、それはお金でも病気でもなく人間関係のストレスかもしれません。実際老後のトラブルの多くが人と関わりすぎた結果なんです。隣人とのいざこざ、親族との遺産争い、子や孫との価値観の衝突、年を重ねるほどこういった摩擦が増えていきます。なのに私たちは人とつながっていなければ不安だ、一人は寂しい、そう思い込んで自分を人間関係の中に押し込んでしまう。でもね、それがかえって老後の穏やかな時間をかき乱していくんです。考えてみてください。私たちがこれまで味わってきたストレスの大半は仕事のストレスでも健康の不安でもなく人に関するものじゃなかったですか。職場の上司、気の合わないママ友、家庭内の衝突、そのすべてが人間関係から生まれていたはずです。そしてそれは老後になっても変わりません。むしろ時間がある分じわじわと心に染み込んでくる。定年退職してようやく自由になれると思ったら、今度は地域の役員や近所の集まり、親戚の顔色に振り回される。誰とも関わらずに生きるのは確かに難しい。でも無理に良い人を演じながら付き合うことの方がもっと心を削ります。人間関係が濃くなればなるほど、こうしてくれるはず、こうあるべきが増えていきます。そしてその期待が裏切られた時、怒り、失望、嫉妬、不満が積み重なっていく。だからこそ老後に必要なのは深い関係より程よい距離感、親密さじゃなく心の余白です。誰かと深くつながることは確かに一時的なぬくもりをくれるかもしれません。でもそれ以上に自由と静けさを失っていくことにもなる。年を重ねていくというのはしがらみを手放すということでもあるんです。老後になっても
人との距離がうまく取れず、いつまでも他人の顔色を伺っていたら、心はどこまで行っても落ち着きません。でもね、もしあなたが人との距離を少しだけ緩められたら、自分らしくいられる時間が増えていきます。無理に誰かと仲良くしなくてもいい。本音で話せる人が一人もいなくても、あなたがあなたでいられる場所があるなら、それだけで十分なんです。そしてその場所は、外にはありません。自分の内側にしかないんです。誰にも気を使わず、誰にも合わせなくてよくて、誰にも迷惑をかけずに過ごせる空間。それこそが、老後に必要な人間関係なのかもしれません。孤独の中にこそ、真の自由がある。気づいていますか？人と一緒にいるとき、私たちはいつも少しだけ無理をしていることに、笑顔を作って空気を読んで、言いたいことを飲み込んで、そうやって少しずつ自分を削っていることに、私たちは気づかないふりをして生きてきたんです。でも、老後になってまで、その生き方、続ける必要があるでしょうか？もし今、あなたの周りにどうでもいい人が多いなら、もうその人たちの期待に応えなくてもいいんです。孤独になると、人にどう思われるかを気にしなくなります。少し変わった趣味があっても、朝起きる時間がバラバラでも、食事の内容が毎日同じでも、誰にも文句を言われない、誰にも気を使わない、誰にも合わせる必要がない。それって、思った以上に心が軽くなる生き方なんです。孤独になることは、自由になること、他人のルールから静かに離れていくことです。もっと言えば、孤独は、あなたを解放する鍵なんです。誰かに好かれようとしなくていい。誰かに認められようとしなくていい。誰かに期待されなくていい。そう思えたとき、初めて自分の本音に耳を澄ませることができるようになります。それが本当の自由です。でもね、こう言うと、そんな自由、寂しすぎるって思うかもしれません。それなら、こう考えてみてください。あなたが本当に望んでいるのは、誰かと一緒にいることではなく、自分が自分でいられることじゃないですか。誰かと一緒にいることで、かえって孤独を感じた経験、あなたにもあるんじゃないですか。だったらいっそ、一人でいる時間を自由の証として受け入れてみてもいいんです。実際、年を重ねるほどつまらない人と付き合うくらいなら、一人の方が気楽でいいって思えるようになるものです。気づけば、会いたい人しか会わなくなるし、行きたい場所しか行かなくなるし、話したいことしか話さなくなります。それでいいんです。それが、一人で生きるということです。そしてその生き方の中に、誰にも支配されない、本物の自由が息づいています。孤独は自由です。そして自由の先にこそ静かで温かい幸福があるんです。孤独だからこそ内面が豊かになる。誰にも邪魔されない時間。それを寂しいと感じるか、それとも自由と感じるか、その違いが人生を分けます。私たちはこれまでずっと外の世界に引っ張られてきました。誰かに認められたい、誰かに愛されたい、誰かに必要とされたい、そんな思いでがむしゃらに走り続けてきたんです。でも、老後という時間は内側に目を向けるチャンスなんです。人の目から離れた時、ようやく自分の本音が聞こえてくる。本当はどんなことが好きだったのか、本当は何に心を動かされるのか、本当は何をしてる時が一番幸せなのか、その答えは誰かとの会話ではなく、静かな孤独の中でしか見つからないんです。ある女優はこう言いました。芸術家は家庭を持ったら終わり、守るものができると表現が鈍る。それが全てではありませんが、本気で何かに打ち込みたいとき、孤独は最大の味方になることがあるんです。詩を書く、音楽を作る、料理を極める、本を読み漁る、畑を耕す、猫と暮らす、それがどんなことであってもいい。ただ、誰にも邪魔されずに没頭できる時間こそが内面の豊かさを育ててくれるんです。そして、その没頭こそが寂しさを癒し、人生に意味を与えてくれる。今の時代、SNS や YouTube を通じて自分の世界を誰かに届けることだってできる。誰かと群れなくても、誰かに認められなくても、自分の好きなことを自分のペースで続けていく。その姿が誰かの勇気になる時代なんです。80歳から始めたっていい。本を読み、感想をノートに書く。ラーメンが好きなら食べ歩きを記録して発信する。花が好きなら小さな庭を毎日手入れする。誰に頼まれたわけでもない。でも、自分の心が動くことをやっているとき、人は一人でも豊かに生きられるんです。孤独は空っぽな時間じゃない。むしろ満たせる時間なんです。誰かに会わなくても、話さなくても、人の輪に入らなくても、自分の世界が深まっていくのを感じられるなら、その孤独は寂しさではなく贅沢なんです。今のあなたにこそその贅沢がふさわしい。そう信じて一歩ずつ自分の内側に入ってみてください。そこにきっと誰にも壊せない静かな幸せが息を潜めて待っています。お金の不安は孤独なら最小限で済む。老後の悩みとして必ず上がるものがあります。
それはお金ですね。年金だけで暮らせるのか、貯金が底をついたらどうしようか、病気になったら誰が支えてくれるのか、そんな不安が眠れない夜を連れてくることもあるかもしれません。でもね、意外かもしれませんが、孤独な老後には孤独な老後なりの安心材料があるんです。一人だからこそ出費は少ない。一人だからこそ身の丈に合った暮らしができる。一人だからこそ自分の人生を自分の責任で設計できる。誰かのために余分に稼ぐ必要がない。誰かの希望に合わせて出費を膨らませる必要もない。誰にも迷惑をかけない範囲で自分の生活だけを整えていけばいい。それが孤独の大きな強みなんです。それにね、不思議なことに実際に老後を迎えるとお金への不安は自然と薄れていくと言います。若い頃は見えない未来に怯えてこのままじゃ足りないと焦るばかりだったのに、いざその時を迎えるとなんとかなるもんだなと肩の力が抜けていく。なぜかというと、老後の暮らしって思っていたよりシンプルなんです。豪華な外食もいらない。流行の服もいらない。大きな家も遠くの旅行ももう必要じゃない。心が落ち着くものだけを選んで暮らしていくと、お金を使わなくても満ち足りた毎日がやってくる。そしてもう一つ大切な視点があります。お金を減らさないことよりも少しでもいいから入ってくることの方が心を安心させてくれるということ。例えば月に4万円、週に2回数時間だけ働いて手に入るそのお金が思っている以上に心を安定させてくれるんです。出ていくばかりの生活は不安が積もります。でも少しでも入ってくる生活には希望が生まれます。そして何よりも大きいのは自分で稼いでいるという感覚が生きる力そのものを支えてくれるということ。パンを焼いて近所に売る、掃除の仕事をして感謝される、絵を描いて SNS で紹介してみる。それが趣味でもちょっとした収入でも誰かと関わりながら自分で暮らしを支えていけるという自信はどんな貯金よりも心を豊かにしてくれる。孤独であることは無収入であることじゃないんです。むしろ自分の意思で働き方を選べる自由がある。小さく稼ぎながら小さく満足して生きる。それでいいじゃないですか。派手な暮らしじゃなくていい。余裕のあるふりをしなくていい。ただ自分にとって心地よい範囲で安心して静かに暮らしていければそれでいいんです。そして一人ならその暮らしは意外なほどシンプルで軽やかです。お金の不安が完全に消えることはないかもしれません。でも孤独という選択はその不安を小さく扱いやすくしてくれるんです。人ではなく猫をパートナーに。老後の孤独に耐えられない、そう感じたとき、あなたはまず人を思い浮かべませんか？誰かと話したい、誰かと一緒にいたい、誰かにそばにいてほしい。でもね、その誰かはあなたに本当の安心をくれる存在でしょうか？無理して会話を続けたり、気を使いながら食事をしたり、本当は一人でいたいのに誰かと予定を合わせたり、それって本当に心を満たしてくれるのでしょうか？もしそうじゃないなら無理に人を求めなくてもいいんです。老後の孤独に寄り添ってくれる存在は必ずしも人じゃなくていい。あなたの孤独にぴったり寄り添ってくれる存在、それが猫です。猫は人と違って干渉してきません。必要以上に話しかけてこない。あなたの気分を無理に変えようともしない。でもあなたが落ち込んでいるとき、いつの間にか足元にすり寄ってくる。言葉のいらない静かなぬくもりをくれるんです。一緒に暮らしてもベタベタしない。必要な距離を保ったまま心を温めてくれる。そんな存在他にいますか？猫と一緒に過ごす日々は孤独を寂しさではなく静けさに変えてくれる。窓辺で日向ぼっこをする猫を眺めながらコーヒーを飲む朝、膝の上に乗ってきた猫のぬくもりを感じながら本を読む午後、それだけでもう十分なんです。誰かのために気を張らなくていい。気まずい沈黙を埋めなくてもいい。面倒な会話をしなくてもいい。それでも誰かがそばにいる。それでも孤独ではないと感じられる。猫はそんな不思議な存在なんです。もちろん犬でもいい、植物でもいい、ぬいぐるみでもいいかもしれない。でも人以外をパートナーにするという選択肢があることを忘れないでいてください。人間は優しいけれど複雑です。近づけば近づくほど誤解や衝突が生まれることもある。でも猫は言葉のいらない信頼だけであなたの人生に静かに寄り添ってくれる。誰かに支えられたいと思った時、猫の目を見てみてください。そこにはそのままでいいよと言ってくれるような柔らかい肯定があるはずです。人に疲れたら猫と暮らしてみてください。孤独をうずめようとせず、ただ一緒に呼吸を合わせるだけであなたの心に小さな光が灯るかもしれません。孤独こそが自分らしい人生を完成させる。人生の終盤に差し掛かった時、人はようやく自分に問いかけるようになります。自分はどんな人生を生きてきたんだろう。何を大切にしてここまで来たんだろう。
最後の時間をどう過ごせばよかったと思えるだろう。それは誰かと一緒にいる時ではなく、一人の時間の中でしか訪れない問いです。他人の期待に応え続けた人生、空気を読み遠慮して波風を立てずに生きてきた人生、もしそんな日々が積み重なっていたとしたら、どこかでこれが自分だったと言い切るのは難しいかもしれません。だからこそ孤独という時間は自分を取り戻す最後のチャンスなんです。誰の声も届かない場所で、誰の評価も気にしなくていい場所で、ようやく自分の本音が浮かび上がってくる。自分はこんな風に感じていたんだ。本当はこういうものが好きだったんだ。もう人の目なんて気にしなくていいんだ。孤独はそんな発見の時間です。世間では孤独はかわいそうだと言われます。でもね、本当は逆なんです。一人でいられるということは自分と向き合える強さを持っているということ。そして自分だけの価値観を育てられるということ。どんな服を着るか、何を食べるか、どんな時間の使い方をするか、何を大切にして何を手放すか、すべてを自分で決めていけるということ。それこそが自分らしい人生を完成させる鍵なんです。もう誰かの許可はいらない。もう正解なんて求めなくていい。あなたの人生の主役は最初からずっとあなたなんです。孤独の中で自分という存在を受け入れたとき、人生はようやく一つの物語として完結します。誰にも真似できない、誰のものでもないあなたという名の生きた証が残るんです。最後に必要なのは誰かの優しさではないのかもしれない。それよりもあなたが自分に優しくなれること、この人生でよかったと自分に言ってあげられること。孤独はそのための時間です。静かで穏やかで誰にも邪魔されない自分だけの居場所で、あなたの人生はゆっくりと、そして確かに完成していきます。私たちは気づかないうちに孤独イコール不幸という思い込みに縛られています。でも本当は誰にも気を使わず、誰かと比べずに生きる時間こそが人生の最終章を最も穏やかに、最も豊かにしてくれるのかもしれません。老後をどう生きるかは誰かが決めるものではありません。あなた自身が自分の幸せの形に気づいたとき、孤独は不安ではなく静かで優しい贅沢へと変わります。もし今誰かと距離を置くことに罪悪感を感じているなら、それはあなたが自分を大切にしようとしている証かもしれません。孤独はあなたを傷つけるものではなく、あなたを癒し、あなたを完成させる最後の贈り物なのです。